ちょっと一緒に来て。いいからいいから、玉木についてきて。もうすぐだから。先輩、静かにして。あの猫、2学期に入ってからずっといるの。日が落ちるまであそこにずっと。わかんない。でもずっと海を見てる猫なんて先輩も気になるでしょ。玉木ね、あの猫のこと調べようと思うんだ。まだ全然。だからまずはあの猫に関する情報を何でもいいから集めるの。先輩も手伝ってくれるよね。よかった。それじゃあ今日から聞き込みね。とりあえずこの近所から。当然。じゃあ先輩はそっち、玉木はこっちの方ね。行ってきます。いらっしゃい。何か鑑定してほしいものはあるかい？はいはい、そうかい。うちの商品を見ていくかい？本日は夢島電鉄をご利用いただきありがとうございました。なお、この電車は折り返しホーム行き電車となります。いらっしゃいませ。ごめんなさい。おお、すまなかったな。
ごめんなさい。先輩、調査の方はどう？玉木の方もさっぱり。うん。こんにちは。ごめんね。先輩、調査の方はどう？ひどい！どうして捨てたりなんかしたの？それならこの子も一緒に連れて行けばいいのに、置いてくなんてひどいよ。何？そんな。でもそれじゃあこの子はどうしてここにずっといるの？かわいそう。きっとその人が帰ってくるのを待ってるんだよ。ねえクロ、ここで待ってても笹岡さん戻ってこないんだって。せめて何か食べようよ。玉木が美味しいもの持ってきてあげるから。